ちょりおはよう。びっくりしたね。じゃあ外行きましょう。気を取り直して。ああ、ジャンプ。いで。おおおお。ジョリー。ね、ジョリー。カメラ食べないでください。ね。お、ねえ。なんなの。これいたずらしちゃダメだよ。ね。やるかな、ジェリーは。ね、中も掃除したからね、綺麗に。大変だったんだから、昨日これ手取るの。ジェリー。ジェリーのケーキがいっぱい落っこってて。
なんでだろうね。これじゃダメ。これはダメ。これはダメ。いいタオルなんかダメ。そうだな。そうですね。ね。これ誰の？ここ入れちゃうね。焼き物だね。ジュリー、一日持ちませんでしたね。ここで切ったのか。なるほど。ここで切ったのね。はい。やりましたね。ジュリー。一日持たないってどういうことですか、これ。大変。ちょっと対策を考えないとダメですね、これ。わかりました。ちょっと考えます。ジョリー、やめてください、そこ。やんのも、それ以上。